こんばんは。やっほー、こんばんは。おもちー、こんばんは。おもちー、なんか漏れるねこれ。こんばんは。やっほー、ちょっと遅くなりましたし、お休みメールやっぱり遅れなかった、なんか遅れなさそうだなとは思ったんですけど、ちょっとお仕事で遅れなかった。こんばんは、はじめまして、はじめまして、こんばんは。おやすみほ、おやすみほおやすみほということで、今日もねちょっと早かったんですけど、明日も朝早いので今日もちょっと短めになってしまいますが、お休みを直接言って終わろうということでね、一日を。そうなのでうん、一日お疲れ様、ありがとう、ありがとう。そう、まあね、背景とか察しそうだけど、まあマーケティングにいい楽しいお仕事を2つぐらいしたな今日。待っててねこれだけ言っとくわ。ちゃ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 ん、ゆっくり寝た。いや、なんかね今日睡眠時間短いのに、あ、移動でちょっと寝たからかな、なんかね全然、うん、4時間ぐらいで、4時間ぐらい寝しか寝てないけど、結構いい感じで、いい感じで起きてますけど、明日も早いからもう今寝てもちょっと眠いぐらいになりそうだけど、ちょっと頑張ります。同室はいないよ。私大人だからさ、大人だから、一人で入れるからそう、今日はそう4時間睡眠で持ってた、まあ4時間睡眠プラス1時間ぐらい仮眠ぐらいですね。なんかその仮眠がめっちゃ深かったみたいで、めっちゃイケてる。寂しく、さ、ちょっと寂しい気もするけど、ちょっと寂しいけど、まあ耐える。みんなと喋るけん、こうやってあの、そう、みんなと喋って寂しさを紛らわすということで、紛らすということで。スマホの画面で顔にライト当てとこ、今日顔がシュッとして見える。なんか私も思ったけどね、ここが漏れるだけだよ、別にね変わらんよ。自撮りのね自分は変わらんかったよ。でも嬉しいね、後ろにとか言うなし、言うなし言うなし、なんもないし、壁だし、やめてよにゃにゃにゃー、サーポンハートありがとう、ジュリボーハートありがとう。なんかね今日のねお顔はちょっとだけシュッ漏れてる、結んでもいけそうな。寒っ、待って、冷房つきすぎた、寒っ、寒寒だね。ちょっと待って、でも私はね移動が寒いから、移動寒いから、こうやってブランケット持ってきたの、ちゃんと。ちょっとスヌーピーちゃんがいる、少々、うん、いや寂しいからみんなと喋りたくて、やっぱりなんかまだ眠気もないから今日は配信しようと思って、うん、ありがとな。そう、お昼もねしっかりお弁当食べちゃったけど美味しかったよこれね多分冷房やりすぎてるわ、私。冷房ね、なんかね絶対ね、ちょっと待って、これは寒いかも。23度ぐらいにした気がする、ちょっと待って、寒っ。あ、しかも風速があれじゃん、ちょっと待って、どうやってやるん。あ、なんと衝撃の22度で風速強だった。寒い
そりゃ寒いって、バカなの自分。あ、おおいお茶落ちた。そりゃ寒いわな、そりゃ寒いわなって、本当に全く、そりゃね寒かった、寒かったもん今だって。またまた危ない危ない、こっちのスマホも落ちるし、やめてよ。スマホの画面で顔を照らしとこう、もう一個のスマホでいい感じ。せいや、ちゃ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 、本当はこのさ後ろの椅子に座って配信したかったけど全然足りなかった、高さを出すものがなかったからちょっとやめといたけど。センスゼロさんスイカありがとう。にゃんにゃにゃん。いや、スマホスタンドはねティッシュティッシュでスマホスタンドにしてるよー。え、そうだよ、椅子座ってないんだよ、見て椅子置いてるだけなんだよ、椅子座ってるみたいでしょ若干もうこのお茶入ってないからあんまり、あ、分かった分かった、これで一緒に立てとけばいい。うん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 、いい感じいい感じ。じゅんやさんハートありがとう座ってるように見える、もうね、あの体操座りしてる体操座り落ち着く。そうだ、椅子に座るじゃなくて椅子を背もたれにする。本来ならば足を下ろす部分のところを背もたれにしておる。てんてんてんてれんてんてれん、お嬢様っぽい。あら、これじゃない、襟じゃない？今日はデカ襟。これたまたまなっちゃんと色違いお揃い持ってるブラウス。しかも同じ日に前着てきてたのよね。でもその時は衣装を着る日だったからあれだったんだよ、写真とか撮れんかったっちゃけど。そう、うんうん、そう、夏木渡辺とたまたまおそろスヌーピーがドーナツ食べてる、このブランケットドーナツが見える。でも今日さ、まだまつげめっちゃ上がってるね、すごいね、なんかずっと上がってるわ、顔漏れてるもん今日、なんか嬉しい、うれうれうれしい、しししすぬすぬすぬちゃんだよふふいい感じ。ちゃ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 、りょうたさんハートありがとう、あっくんもハートありがとう、綺麗ありがとう。でもさ、最近さ、あの綺麗といえば思い出したけど、なんか髪を褒められること多いんですけど、でも自分的には今結構なんか毛先がバサバサ状態なんですよね、結構パサついてる状態なんですよね。だから今ちょっと毛先だけ若干切りたくて傷んでるとこで、トリートメントをしたいと思ってるけどね、行ける日がない。ありがたいんだけど、お仕事めっちゃありがたいんだけど、トリートメント、しかもその行っとるトリートメントがめっちゃ人気すぎて全然予約取れんじゃんねだけどね、え、そう、なんか毎日やっぱりあのアイドルやってるとアイロンされるじゃないですか、してもらうじゃないですか、メイクさんとかに巻いてもらったりとか、もうそれでもバキバキになっているからね、トリートメント早く行かないといけないんだけど、今ねパサパサ結構髪の毛だから、ちょっと今日シャンプー2回しようかな、ちょっと贅沢にしようかな。いい家だともうめっちゃめんどくさくなって、めっちゃちゃったかちゃーって終わらしちゃうけど、そうしようかな。そう、この前髪はちょっと切っちゃったんだけど毛先がね若干なんかね、しかもなんかキシキシ感があるの、なんかここら辺がなんか、だからちょっとこれはあかんと思って、ツーシャン&ヘッドスパ、うわ最高、誰かこうやってやってほしいもん、マジ絶対あれで片頭痛治る気がするもん。しよう、ちゃんとメイクも落として、もう今日上まつげも下まつげもウォータープルーフだから、もうゴリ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 まつげなの、すごいねまつげ、え
この左目のまつげすごくない？あのみんなから見て右、こっちなんかもうまぶたに食い込んでるんだけどめっちゃまつげある今日。わーいわーいわーい、ギャンギャンだから今日、まあ、ギャンギャンにしたかったんでね。カリアニャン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 、仕上がりまくり、ありがとう。ちょんちょんちょんちょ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 ん、メイクしてから結構時間かったか、間違えた日本語うん、立ってるよ。そう、結構何時にしたっけな、メイク10時間は経ってると思うんだよな、絶対。十何時間かは経ってるぐらいですね。パシェちゃん、最近会えてないって、いや、もう全然会ったんだけど。しかもなんならさっきまで、もう配信始まる2分ぐらい前まで、あれなんですけど、LINE してたんですけど、なんですかね。かわいいですね。あなた、かわいいですわね。トゥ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 。パちゃん。全然、うん、全然5周年コンサート一緒にやってるしね、パシェちゃん。寂しがり屋だね。後で返信しようっと、 LINE パちゃんから。今既読つけちゃったわにゃはにゃはにゃはこの指だけめちゃくちゃ爪伸びとる。私女爪じゃないんだけど、なんかこの指だけ女爪右手と左手全然違う、裏の感じが。爪、右手と左手、なんか右手って爪さ、利き手だからかな、なんかさめっちゃ削れない爪。左手だけめっちゃ伸びん、めっちゃ こっちだけめっちゃ伸びとる。すごい伸びとるが、ネイル剥げとるけど、透明のネイルですら剥げとるけどさ。親指長い？ほんと？イエーイ！しかもここにほくろある。なんか小学生の時さ、手にあるほくろさ、こうやって隠せたらお金持ちみたいななかった？私この、ここにあるからめっちゃ頑張ってこうやって隠して、はい、お金持ちなるみたいな。はい、お金持ちみたいなやってた。でも全然こうしたら見えるけどね。え、初めて聞いた。嘘。なんか手にあるほくろを手で隠せたらお金も、将来お金持ちになるみたいな。多分嘘ですけどね。多分嘘だけど、あったよ。知らないんだ、みんな。マジか。親指めっちゃ反る。確かに。まあ、こんぐらい止めることもできるけど、なんか曲げてる感がある。伸ばしたらこうなる。私、あれだった。なんか、ここもついてた。もうつかんかも。ここも小学生の時ぐらいついとった。え、頑張ればって感じ。きつい。頑張ればつきそう。怖いね、なんかグロテスク。こっちも、あ、こっちも無理だ。もうつかん。めっちゃ反る。え、でもこういうのなかった？なんかつく人みたいな。あったよね。つかんわ。もうつかん。つきたいのに、バキってなったらどうしよう。バキって怖い怖い怖い。これは頑張らなくていいですか。手首が柔らかいのかな。ほら、こっちの手めっちゃいきそうなのに。怖い怖い怖い。自分でやってても怖いけど。ほら、あ、つくんじゃない。待って待って、今ね、触れてるわ、触れてる。でも小学生の時はもっと行ったけど、ほら、ついてるっちゃついてる。これついてるよね。ついてる。無理やり、すいません。どうもどうも、すいませんね。パキってなったらもうやばいね。マイク持てないから、左手とか特に。左手でマイク持つこと多いもんね。ほぼついてた、やったね。反れるから。ここも、でもこれパキってなるよね。ほら。これごめんね。嫌だったら。
これはさすがに無理だ。アイドルがマイク持ち替える瞬間好き。そうなの？でもね、確かにマイク持ち替えるのはこの振りのこのタイミングでみたいなのは結構揃えるのよ、レッスンとかでも。ああ、そうやって振りが成り立つんだって思うよね。めっちゃ思う。トゥトゥルルッテッテッテトゥルルッテッテルトゥチュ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 。体も柔らかい。ST 入って柔らかくなったかも、ちょっと。なんか前までは結構手つくっちゃつくけど、開脚とかでつくけど、そのなんかその60度ぐらいまでしかいかんかったのが、今は20度ぐらいまではいくかな。結構で先生が頑張って押せば、頑張れば胸がつくぐらいの感じになるぐらいな、なったかなですかね。本当に体がめっちゃ硬かったんで頑張った。そう、ストレッチ効果、リップが全部出たポーチから。そう、なんか初期の頃にもうダンスの先生が言った言葉がずっと忘れられなくて、体が柔らかくなったらめっちゃダンスが上手くなるよって言ってたから、ダンス上手くなりたいと思って頑張っためっちゃお風呂上がりにいつもおりゃーって、あーって言いながらやりましたそうそうだね、アンナとマイキューさん柔らかいんかな、かなかな。あとリコチとかも柔らかいだねかんちゃんハートありがとう。タンタンタンタタンタンタタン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 。20分にランキング読もうかなと思います。ちょっと短いですがすいませんな、すいませんな。ななな、そう、バレエやってた人はやっぱりね、柔らかいよね。しかも姿勢がいいんだよね。すごい憧れるから真似して私も柔らかい人になっております。白いブーツ履いてるみほりん、足長くて綺麗で見とれました。ありがとう。みんなのね、亀子の写真もめっちゃ見てます。あの、田中美穂とか美穂林とかで結構よく検索して見てる。亀子 STU も見てるけど、なんか埋もれる場合があるから。で、結構保存してます。あ、そうだ、あと言うの忘れてたけど、そう、5周年コンサートの感想とかセットリストとかを書いたのをブログも出しました。そう。今日のお昼だっけな。ブログも出したんで、ぜひ余韻に浸ってください。よろしく。うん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 、体固いの誰、うんふん、思い浮かぶけどすぐあー、まあさっき話した渡辺夏樹さんとか、まあ、吉田沙羅さんとか、あー、ももちゃんも意外と固かったりする。そうとかかな。パちゃんもパシちゃんもちょっと固めかな。先輩わかる。でもなんか先輩とレッスンやったら、なんか2期生すごいみたいな言ってくださるんですよ。なんか2期生めっちゃ行くやんみたいな言ってくださるから、もしかしたら先輩は結構硬いのかもしれない、わからんけど感じかも。こうもうぐにゃってつくな、やっぱもうアンピとかマイキューさんとかかな、かなかなかなって感じな気がする。そうバリ方、私も最初はバリ方だったよ。滝野さんとかめっちゃ硬かったはず。あーそうかも。あんま一緒にもレッスンやっぱ忙しくてあんまり来れてないから、あんまり記憶はないけど、そうだね、うん、ダンス見てると体硬そうなの分かる。あーそう、リコチとか柔らかいっしょ、ダンスとかも。だからめっちゃ柔らかいの、もうにゃ、もうほんとラックラクよ。めっちゃ見てて気持ちいいもん。めっちゃですねって感じかなじゃあね、ちょっとまだ明日もあるのでね、みんなもね、明日まだ火曜日だし頑張っていこうよということで、この辺で配信終わりたいと思います。思います。
ではランキング読んでいきますね。ちょっと短くてごめんね。めっちゃ短い時間なのに結構来てくれてありがとう。ノブさんハートありがとう。コキンさんもありがとう。モンブランさんもありがとう。ジュリボーもありがとう。そうだね、髪の毛とかまつげとかちゃんとまつげ美容器も持ってきたはずだからケアして寝るわ、パックして寝るわ。じゃあ22位のミホリン賞からいきます。22位はデルピルロさん、そして13位レグルスさん、12位大地さん、11位ジョーさん、10位カンちゃん、9位アスミズキさん、8位東京特許許可局局長さん、7位神谷敦さん、6位島風さん、5位アクアット自称美穂パパさん。ランキング変わっちゃった。13位からもう一回いくよ。大地さん、12位ジョーさん、11位アスミズキさん、10位東京特許許可局局長さん、9位神谷敦さん、8位オオカミさん、7位アクアット受賞ミホパパさん、6位オロチさん、5位チョコミントリス、4位カンちゃん、3位島風さん、2位矢島さん、そして第1位はサワポンでした。ありがとうございました。ということで、この辺で終わりにしたいと思います。皆さん、夜遅いのに見てくれてありがとう。一緒に明日も頑張ろうな。おはようメールとかは送るから、待っててねん、ねんねんねん。では、最後にじゃんけんして終わります。最初は、グー！じゃんけーん！グー！ありがとうございました。また明日、バイバーイ、おやすみほー、お風呂入ろう。